おむすびコロリン。むかしむかし、きこりのおじいさんはお昼になったので、切り株に腰をかけてお弁当を食べることにしました。うちのおばあさんが握ってくれたおむすびはまったくおいしいからな。独り言を言いながら竹の皮の包みを広げた時です。コロリンとおむすびが一つ地面に落ちて、コロコロとそばの穴へ転がり込んでしまいました。おやおや、もったいないことをした。おじいさんが穴を覗いてみますと、深い穴の中からこんな歌が聞こえてきました。おむすびコロリンコロコロリン、コロリン転げて穴の中。不思議だな。誰が歌っているんだろう。こんなきれいな歌声は今まで聞いたことがありません。どれ、もう一つ。おじいさんはおむすびをもう一つ穴の中へ落としてみました。するとすぐに歌が返ってきました。おむすびコロリンコロコロリン、コロリン転げて穴の中。これは面白い。おじいさんはすっかり嬉しくなって、自分は一つも食べずにおむすびを全部穴の中へ入れてしまいました。次の日、おじいさんは昨日よりももっとたくさんのおむすびを作ってもらって山へ登っていきました。お昼になるのを待って、コロリンコロリンとおむすびを穴へ入れてやりました。その度に穴の中からは昨日と同じかわいい歌が聞こえました。やれやれ、おむすびがおしまいになってしまった。だけどもっと聞きたいな。そうだ、穴の中へ入って頼んでみることにしよう。おじいさんはおむすびのようにコロコロ転がりながら穴の中へ入っていきました。するとそこには数えきれないほどの大勢のネズミたちがいたのです。ようこそおじいさん、おいしいおむすびをたくさんごちそうさま。ネズミたちは小さな頭を下げておじいさんにお礼を言いました。さあ、今度は私たちがお礼にお餅をついてごちそうしますよ。ネズミたちは臼と杵を持ち出してきて、ぺったんネズミのお餅つき、ぺったんぺったん穴の中と歌いながら餅つきを始めました。これはおいしいお餅だ。歌もお餅も天下一品。おじいさんはごちそうになった上に欲しいものを何でも出してくれるという打ち出の小槌をお土産にもらって帰りました。おばあさんや、お前何が欲しい？とおじいさんは聞きました。そうですね、いろいろと欲しいものはありますけれど、かわいい赤ちゃんがもらえたらどんなにいいでしょうね。とおばあさんは答えました。よし、やってみよう。おじいさんが小槌を一振りしただけで、おばあさんの膝の上にはもう赤ちゃんが乗っていました。もちろんちゃんとした人間の赤ちゃんです。おじいさんとおばあさんは赤ちゃんを育てながら仲良く楽しく暮らしましたとさ。